ぷよぷよ童話シリーズその3、赤ずきんりんご。あの薬のレシピの載った本はどこだったかしら。確かかなり昔にここでほいっと。よえい、いてってだよ。もう積み上げた本が落ちてくるなんて。あら、これは私が子供の頃によく読んだ気がする童話じゃありませんの。なんて懐かしい。どれどれ、少し読んでみましょうか。昔々、あるところに赤い頭巾がトレードマークのリンゴという女の子がおりました。リンゴはある日、おばあさんにお使いを頼まれました。おーい、リンゴや。何ですか、甘夏おばあちゃん。ちょっと、お使いを頼まれてくれんかね。はい、どちらまででしょう。森の奥に住むおばあちゃん B のところへ、このリンゴとジュースを。ちょ、待っておばあちゃん、 A と B がいるの。結論から言うと、森の奥にいるという設定のリスクマ先輩と呼ばれる人のところに届ければ OK だからね。ぶっちゃけすぎです。しかし、了解いたしました。ああ、リンゴや。はい、まだ何か。森の中では道草をしてはいけないよ。森では人を惑わせる野良狼や。はい、気をつけます。野良時空の旅人が出るからね。とんでもないものが出る森ですね。何はともあれ、行ってきます。赤ずきんはお使いに出かけ、森の中で花畑に差し掛かりました。森の花畑だよ、森の花畑だよ。 MORINOHANA。 長い。見切り発車でいきなり歌うのは無謀だったか。わーわー、ちょっとそこ行く赤ずきんちゃん。わー、出ましたね、野良時空の旅人。野良じゃないよ、エコロだよ。おー、思った通り、赤い頭巾がよく似合ってるね。私を惑わせるつもりですね。見慣れた制服姿もいいけど、そのワンピースもいいね。騙されませんよ。私はまっすぐリス先輩のところへ。手に持ったバスケットもカントリー風で可愛いね。って、惑わせるなら早くしてください。まとわりつくな。そうだった。でも惑わせるなんてしないよ。ちょっと教えてあげるだけ。なんですか。この道をまっすぐ行くと幽霊が出るって噂があって。まあただの噂だけどね。その今日はどまわりしようかな。そうしようかな。これは道草じゃ似合いでし。リンゴちゃん、動揺しすぎて言えてないよ。そうと決めたら回り道です。では。行っちゃった。リンゴちゃん、幽霊が苦手なんて可愛いな。さーて、先回り。時空の旅人エコロは先回りして、おばあちゃん B ことリスクマ先輩を食べてしまいました。それ、ペロッと。のー。そしておばあちゃん B ことリスクマ先輩になりすまし、赤ずきんを待ち伏せします。やあ、私の出番はひょっとしてこれだけだろうか。バレるからお腹の中で喋らないの。むむ。リンゴちゃん、まだかな。来た。さーて、布団に潜ってっと。
おばあちゃんび、じゃなかった。リスクマ先輩、遅くなってすみません。いやいや、気にしないよ。ちょっと遠回りをしたら、吸血生物チュパカブラを見つけてしまい、我を忘れて追いかけ回していたんですが、取り逃がして。何それ、僕も見たい。え、あ、何でもないよ。リスクマ先輩、なんだか声がいつもと違うような。昨日声変わりしちゃってさ。ああ、成長期ですからね。でもそれだけじゃなくって、いつもの耳がないような。よく聞こえるために取り外して改造中なんだよ。それは期待が高まります。成功したら私にも施してください。ん、まだ変です。リスクマ先輩ってこんなに色黒でしたっけ。最近寒いから毛が生え変わってるんだよ。なるほどなるほど、腑に落ちました。ところで最後の違和感です。さっきからなんでよだれを流しているんですか。それはね、はい、リンゴちゃんを食べたくてたまらないからだよ。ああ、さっきのノラ。ノラって言うな、食べちゃうぞ。さあ、観念して。ちょ、怖い声出すな、来ないで。おお、リンゴちゃん、大丈夫？はあ、漁師のマグロくん、猟銃でエコロを仕留めてくれたんだね。遅くなってごめん。でも、食べられる前でよかった。いっそ丸飲みにされた方がマシってくらい散々な目に遭いましたが。さて。おぉ、びっくりした。わぁ、聞いてない。まあ、僕は実体そのものがあやふやだから、さっきの弾はうまくすり抜けたんだよね。というわけで、弾はお腹の中の。のぉ。ああ。この声は、リス先輩、エコロのお腹の中から声がします。え、痛い。エコロの中から被弾したと思われるリス先輩出てきた。皆さん、私を食べたり撃ったり、ひどいではないか。すみません。でもまさか、どまさかそんなところにいるなんて。はあ、リス先輩が怒ってます。うわあ、危なそうな液体の入ったフラスコ構えてる。言い訳無用、実験開始。それどっこ。やめてください。こうして漁師と赤ずきんと時空の旅人は、怒ったおばあちゃん B の爆発に懲らしめられましたとさ、おしまい。って、こんなお話でしたっけ？